藤枝マイ FC 徹底応援番組東本マイ FC。 Gスカイ FM 島田沖の皆様こんばんは。9月28日水曜日、時刻は19時30分、 J3 リーグ藤枝マイ FC 徹底応援番組東本マイ FC のお時間です。皆様のお相手はスタジアム DJ の DJ 拓郎でございます。そして本日も私をサポートしてくださるのはこちらの方です。はい、藤枝マイ FC 広報の伊藤咲です。はい、本日も藤枝マイ FC 広報の伊藤さんがパートナー務めてくださいます。ゲストの選手への質問、メッセージなど皆様からのメール、番組中でも構いません、どんどん送りください。メールの送り先は myfc@g-sky765.jp、myfc@g-sky765.jp まで送ってください。ファックスの方は054-732-9162までお願いします。はい、まずは前回放送から今日までの2週間の間に行われました試合結果の情報からお届けいたします。前回の放送から今日までの間にリーグ戦3試合が行われました。まあ、皆さん結果ご存知だと思いますがおさらいします。9月18日日曜日、第25節ホームゲーム SC 相模原戦が行われました。こちら久保東次郎選手の先制ゴールがあったんですが、その後10人になってしまいましたが守り抜いて1対0で勝利しました。そしてその3日後、9月21日水曜日、第20節アスルクラロ沼津戦、こちらは8月13日の試合の代替開催の試合ですね。足高広域公園多目的競技場で行われまして、この試合2試合連続で10人での戦いとなってしまいました。結果としましては10人ですけれども引き分けという形になりました。0対0の引き分けですね。ただもうこれ勝てるチャンスも結構あったなと思っていて、10人であの戦いができるのはすごいなと思いました。さらにその3日後、9月24日土曜日、第26節アウェー愛媛 FC 戦、こちらニンジニアスタジアムで行われまして、後半に渡辺亮選手の得点により1対0で勝利しました。ということで15日間で5試合という超ハードだった5連戦、4勝1分けという結果になりまして、素晴らしい結果だと僕は思いますね。あの5戦全勝、全勝とはなりませんでしたけれども、負けなしです。そして無失点です。もう限りなくベストに近い形の5試合だったと思いますね。今いらしているサポーターの皆様もみんな拍手してくださっております。はい、ということで快進撃はまだまだ続いていくのではないかと思っております。期待していきましょう。ということで今日も J3 リーグ藤枝マイ FC 徹底応援番組東本マイ FC スタートいたします。今日のゲストは貫井隼人選手、そして横山明幸選手です。藤枝マイ FC の J2 昇格を目指して共に盛り上がってまいりましょう。藤枝マイ FC 徹底応援番組東本マイ FC。この投稿前 FC では毎回藤枝前 FC のどなたかにゲストとしてご出演をいただいてお話を伺ってまいります。というわけで今日のゲストの方からまずは自己紹介をいただきましょう。お願いいたします。背番号23番ディフェンダーの貫井隼人です。はい、よろしくお願いいたします。そして背番号26番ミッドフィルダーの横山貴之です。はい、よろしくお願いいたします。今日のゲストは藤枝マイ FC 背番号23番ディフェンダー貫井隼人選手、そして背番号26番ミッドフィルダー横山明幸選手です。まあ、2回目のご出演ということなので、あのイエローカードのルールの説明とか省略しますが、とにかくノリよく楽しんでいってくださいね。イエローカードがなくなったわけではないですからね、状況によっては出ますんでね。はい、まずは簡単にプロフィールの紹介から始めさせていただきます。貫井隼人選手は1996年11月14日生まれ、25歳、大阪府出身で2021年に藤枝マイ FC に加入、今季で2シーズン目。そして横山明幸選手は1997年3月26日生まれの25歳、東京都出身、2020年に藤枝マイ FC に加入し今季で3シーズン目というプロフィールで、お二人とも間違いないでしょうか。はい、あの横山選手とはね、はい、横山選手とは去年あのスタジオに来てくださった時に、その時に限って僕はあの電車が動かなくなってしまうという事態になってですね、横山選手とスタジオでこうやってしてお会いするの初めてですね。そうですね、はい、初めましてです。よろしくお願いいたします。はい、そして貫井選手はあのスタジアムのですね、放送室の前でハーフタイムにあの久富選手と貫井選手がなんか佇んでたんですよ。何やってるのかなと思って声かけたら、はい、で放送室から来る冷房の空気に当たりたくて久富選手と貫井選手が2人で涼んでいたというのがあって、中入っていいですよって言って、いやいやそれはなんか
入り口のところなんか涼しい空気が漏れてくるのを2人でこう当たってるって感じで可愛い感じでしたけれどもね。さあお話伺ってまいりましょう。まずは現在のコンディションから伺いたいんですけども、ぬくい選手はあの、ね、今季大きな怪我そして手術もありましたが今調子はいかがでしょうか。そうですね、調子はめちゃめちゃいいです。そうなんですね、はい、もうあれですか、すべての練習に参加してっていう。そうですね、練習はもうすべて入ってて、はいはいはい、あとは試合に出るだけです、ね、なるほど。じゃあもうすぐですね、はい、期待大ですねこれは。そして横山選手は超過密日程の5連戦を終えたばかりですが今コンディション的にはいかがですか。まあ、僕も体は悪くないです、はいはい、まあ、でもなんか5連戦で個人的になんかあんまりいまいちだなっていうか、はいはい、ちょっと不完全燃焼みたいな気持ちが強いので、まあ、そういう部分でもうなんかこうやる気に満ち溢れてる感じはあります。もっとできたなみたいな部分があるということですね、はい、うん、サポーターの皆さんから拍手が起きておりますただね、そうは言っても先ほどの5連戦も、まあ、4勝1分けで結果としてはまあ素晴らしい結果だと思うんですけれども、今季こうしてすごく藤田氏が調子がいいと言いますか成績がいい理由というのはどんなところにポイントがあると思いますかね。これ横山選手から伺いましょうか。チームとしてですか。まずチームとして伺いたいですね。まあそうですね、まあ、若い選手がすごいたくさん増えたので、はいはい、こうチームの雰囲気もすごい和気あいあいとしてて、まあ、そういうところがまずいいかなと思います、うん、チームとしては。個人としてはいかがですか。今シーズンもうキャリアハイの記録をどんどん作ってますよね。いかがですか。まあ、試合に出させてもらうことが増えている中で、はい、まあ、自分のストロングを意識してプレーできているので、うん、そういうところが結果につながっているなと思います。チーム最多得点ですもんね。はい、そこで何か強い言葉が出てくるのかなと思いきや、どうですか今シーズン このぐらい点を取れると思われてない。いや全然思ってなかったですけど、まあ、一応目標は立ててましたけど、ええ、まあ、半信半疑だったっていう感じですね、うんうんうん、でもまだまだ点は取りたいっていう気持ち、はい、取りたいです。はい、そしてぬくい選手は、まあ、逆に怪我をしてちょっと外からチームを見られた時間でもあったと思うので、ええ、今季このチームが好調な理由というのはどんなところにポイントがあると感じてますか。そうですね、怪我した後にチームが6連勝したり、はいはい、まあ、それこそ、まあ、僕は出てなかったですけどその5連戦で4勝1分けっていうところで、はいはい、まあ、普段の練習からすごい強度の高い練習ができているのと、うん、正直誰が出てもいい試合ができるんだろうなっていうのは見てて思って、まあ、自分がやっててもそう感じるので、うん、そういうところが今チームがノリに乗ってるところかなっていうふうには思います。強度の高い練習と今おっしゃってましたけど、やっぱり正直なところかなりきついですか。きついですね、うん、確かなんか、あれを下に選手だったかな、大石選手かな、なんか吐くような練習してる本当にそんな感じでそうですね、だいたいカワンが入ってます気づいたら、タッチラインの外で出てえっと思って下向いてますいつも。なるほど、はい、でもそれぐらい本当にハードな練習をしているということですね、はい、はい。さあそしてチームのホームページにお二人のプロフィール出てますけれども、こちらに基づいてちょっとお話を伺いたいなと思っていてですね、というのもお二人のまず共通点、得意だった教科、お二人とも算数。そうなんですお互いに見合ってましたね、お互い結構あれですか、数字に強いっていう意識がある。あれ、ぬくい選手だいぶ笑ってますね。そういえば確かなんかさっき番組始まる前になんか高校生のちょっとテストの話をちらっと聞きましたね。まあでも得意は数学、算数だったということで、ね。強いて言えば。強いて言えば。なるほど。そして、自分を動物に例えるというのがとっていうのがちょっと面白くて、横山選手、ミーアキャットって書いてある。はい、ミーアキャットってどんなんだっけなと思って調べたら、はい、確かにって思うところ、ちょっと。これはどうしてミーアキャットってご自身で、あ、言われたことがあって、あ、そうなんですね、はい、それで書いたって感じです。あ、なるほど、はい、なかなか鋭いところをついてるなんてちょっと思ったんですけどそしてぬくい選手は子犬、なぜ犬ではなく子犬なんですかこんな大きな体なのに。わかるかも、わかるかも。でも結構甘え上手なんですか。そうですねそういうことにしてください。なるほど、なるほど。そして、ストレス解消法がこれ横山選手、体に悪いものを食べる。あ、これはあれですか、はいはい、どういったものを食べる。いや、カップ麺とかです。あ、そっちのジャンク系。あ、そうです。僕なんかあのタガメとかサソリとかそういうの食べるのかなと思ってジャンクフードを食べるんですね、はい。じゃ普段は基本あんまりジャンクフードは食べない。食べないですね、あんまり。そうなんですね、はい。じゃストレス溜まった時にカップ麺とかそういうところに行くと、はい、そうすると気持ちちょっと楽になったりする。そうですね、なんかそうですね、ストレス発散になります。おー、なるほど。
そして温井選手は長風呂ということですけど、どれぐらい入られるんですか。いやーけど 4,50 分ぐらいですか、ね、あでも結構長いですね、うん、それはね。長風呂なんか汗かきません。逆にそれが気持ちいい。めちゃめちゃかきます、はい、なるほどなるほど。さらにこれ横山選手面白いんだよな、ヘアスタイルのこだわり、髪切ったねって他の人に言われないっていうこだわりということで、いや小学生の頃めっちゃ嫌だったんですよ、この髪切ったねって言われるのが。すごい嫌で。じゃ微妙に切るっていうことですか。そう、あ前髪を切らないとあんまりバレないんですよ。あ、はい、なるほどなるほど。そういうなんか術を体得してきたって感じですね、はい、髪切ったねって言われるのが嫌と、はい、今もじゃあ言われるのはあんまり嫌だ。あんまり嬉しくないです。なるほど、はい、面白い。そして温井選手特技運転、はい、これは何の運転ですか。車の運転ですね、はい、特技というからにはじゃあ片輪走行ができるとかそこまではいかないんですけど、まあ、それぐらいできるって気持ちはありますそれぐらいできる気持ちがある気持ちはありますね。面白いですねそしてこれ僕去年ももしかしたら聞いてるかもしれないですけど、温井選手今一番欲しいもの権力権力そんなん書いてんのそんなん書いてた。やっぱり権力は欲しいですか。そうですね、もうあれに越したことないんで藤枝真で権力を手に入れて、はい、気に入らないやつはだからちょっと恥じてやろうかなとかいろいろ欲してやろうかなとかさらに横山選手コロナ禍でこれを機に挑戦したこと、お菓子作り、はいはい、何のお菓子作られたんですか。スコーンとか作ってましたね。すごいですね、はい、横山選手ピアノもうまいしお菓子作りなんか結構女子力高めなところがありますねあの兄弟が女の子ばっかりなので。あなるほど、そういうのがあるんですね。かもしれないです。美味しかったですか。お菓子美味しかったです。素晴らしいですね。でもなんかもう やってないっていうのも書いてある。あそうです、もうやってないです。もう飽きちゃった感じですか、はいいやー2人の話いっぱい聞けて面白いな。さあここで時間が来ましたのでまず1曲目に行きたいんですけれども、1曲目温井選手からのリクエスト、これ TWICE の曲ですが、 TWICE お好きなんですか。そうですね、うちの奥さんが最近よく聞いてるので、うんうんうん、それですね。特に温井選手自身が TWICE の誰ちゃんが好きとかそういうことがあるわけではない。そこまでないですね、はい、なるほど、わかりました。じゃあ曲紹介お願いできますでしょうか。TWICE でトークザットトーク。藤枝マイ FC 徹底応援番組東本マイ FC。 藤枝マイ FC 徹底応援番組東本マイ FC。 本日は藤枝マイ FC 背番号23番温井隼人選手、そして背番号26番横山明幸選手の2人がゲストです。後半に行く前にメッセージを1通ご紹介したいと思います。ラジオネーム大犬川さん、7歳で今スタジオの前に来てくださってるということで、私は横山選手がオーレでコナンの曲をピアノで弾いてたから好きになったよ。ゴールいっぱい決めてかっこいいです。次の試合もゴール決めてねというメッセージをいただいております。ありがとうございます。はい、横山選手、何か答えてあげてください。あ、ピアノ弾く機会多分めったにないと思うんで、あの動画すごい珍しいと思うんで、たくさん見てください。なるほど。はい。はい、わかりました。ありがとうございます。さあ、ここからは究極っぽいけど大して究極じゃない二択アンケートを2人に答えていただきたいと思っておりますが、ちょっと待ってくださいね、原稿を用意します。はい、参りましょう。まずはサッカー編から4問いきます。だいたい3秒以内ぐらいにお答えください。それでは参りますよ、よろしいでしょうか。第1問、相手が悪質なファールをしたのに文句を言ってきた、どっちを選びますか。 A とりあえず言い返す、 B 関わると面倒そうなので無視する。とりあえず言い返す。とりあえず言い返す。2人とも A ですね。小学生からサッカー生活をやり直せるとしたらどっちを選びますか。 A また同じチームや学校を選んで同じ順序でプロを目指す、 B これまでとは全く違うサッカー進路を選んでプロを目指す。 A 同じで。お、2人とも A ですね。3問目、試合でフィールドプレイヤーの誰かがゴールキーパーをやらなければならなくなりました、どっちを選びますか。 A 自分が指名されないよう影に隠れて存在感をひたすら消す、 B 自分が指名されないために他のうまそうな選手を推薦しまくる。 B A これは分かりましたね。最後です、面識がないけど昔 J リーガーだった人を街で見かけました、どっちを選びますか。 A とりあえず挨拶をしに行く、 B 面識がないので声はかけない。 B お、2人とも B。 はい、ありがとうございます。ということで、相手が悪質なファールをしたのに文句を言ってきた、さすがに面倒で無視するというわけにはいかないぞと、2人ともとりあえず一言言い返そうという感じです。とりあえず言い返します。そうですね、やっぱりカチンときますよね、ファールされて文句言ってくるでもそういう選手ってたまにいますか。向こうがファールしてきてるのに言ってくる選手、全然います、ね、やっぱりいるんですね、はい、なるほど。
そして小学生からサッカー生活をやり直せるとしたら、これ僕すごく興味があったんですけど、お二人ともまた同じチーム学校選んで同じ順序でということで、なんかお二人あのユース出身じゃないですか。だから前にあの松村選手が出てくださった時に、高校選手権出てみたいから違うサッカー進路を選ぶっていう答えだったんですよね。でお二人どうなのかなと思ったんですけど、確かに選手権出てみたいです それを聞くと B かなみたいな僕興味ないですね。あ、そうですか。はい、ほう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 、面白いですねそれもね。さあそしてフィールドプレイヤーの誰かがゴールキーパーをやらなければならないとしたら、ぬくい選手は自分が指名されないために他のうまそうな選手を推薦するしてそう。横山選手は自分が指名されないように影に隠れていて存在感です。なんかちょっと2人の性格現れてますね。面白いな。こっちラインとかの水飲みに行きましたね。マジ隠れてそう。なるほど、そうか。そして面識がないけど昔 J リーガーだった人を街で見かけた場合は、2人とも面識がないので特に声はかけないという。まあさすがにあれですかね、 OB の選手にちょっと挨拶しに行くのは。これちなみに現役 J リーガーででも面識ない場合だったらどうします？いや行かないですね。行かないですか、はい、そうか。鈴木純選手はいや、とりあえず挨拶はやっぱしに行きますって言ってたんですよ。純くんだからじゃん。確かにだって純くんって分かってるじゃないですか、多分あっちも純くんだったら。いや、お二人ももう知名度は十分です、ね、面白いですね。さあじゃあプライベート編の方に行きましょうか。行きます。プライベート編です。1問目、1人だけで行かなくてはならないとしたらどちらを選びますか。 A、カップルでにぎわうナイトプール、 B、クリスマスのディズニーランド。むず、 B もしどちらかの能力が手に入るとしたらどっち。 A、世界中の誰とでも自由に話せる能力、 B、世界中の誰からも絶対に好かれる能力。 B、A。3問目、条件が悪い代わりに無料で行けるとしたらどっちを選ぶ。 A、 空がずっと曇っている真夏のビーチリゾート、 B、 雪がほとんど積もっていない真冬のスキー場。 A、 お二人とも A。 さあそして最後です。突然死神がやってきて知らされてしまうとしたらどっちがいいですか。 A、 自分がいつ死ぬかを知らされる、 B、 自分がどうやって死ぬかを知らされる。 A、 A。 はい、ありがとうございます。結構共通しますねお二人とも答えが。一人だけで行かなくてはならないとしたらクリスマスのディズニーランド。ちょっとナイトプール一人はきついですか。ナイトプール結構きつかったですよ。ディズニーだったら一人で遊べそうじゃない。でもクリスマスのディズニーも結構きついなと思うんですよ。まあでもどっちかといったらディズニーということですね。そしてどちらかの能力が手に入るとしたらは、これはぬくい選手が世界中の誰からも絶対に好かれる能力で、横山選手は世界中の誰とでも自由に話せる能力ということで、これ理由はありますか。特にないです。ないですどっちかといったらこっちがいいかなという感じですか、はい、なるほど。そして条件が悪い代わりに無料で行けるとしたら、お二人とも空がずっと曇っている真夏のビーチリゾート。これは真冬のスキー場で雪がないよりは曇っててもいいですか。まあそっちの方がやることはあるかなっていう感じです。あ、なるほど、はい、雪の積もってないスキー場って何するの。温泉ですねその場合は。ああ、なるほど。そんな考えがなかったね。どうすべんねんなるほど、2人でもどうしてるか分かんなくなっちゃうってことですね、はい、そして突然死神がやってきて知らされてしまうとしたら、自分がいつ死ぬかを知らされる、うん、なるほど。僕はどっちかというとどうやって死ぬかの方が、なんか何歳で死んじゃうって聞くのもちょっと怖くないですか。でも現実にはないことですけど、できること それまでにできること。なるほど、あと何年間かによって、はい、そうかそうか、それで生き方って確かに変わってきたりしますからね。なるほど、面白いですね。ありがとうございます。さあそして少しまだ時間があるので、最近の個人的ニュースをお二人から伺いたいんですけれど、まずは、ぬくい選手お願いいたします。そうですね、犬飼ったんですけど、ほいほい、犬がちょっとずつ成長しているので、それが楽しみですか、ね、ちなみに犬種は何を。チワワです。ああ、かわいいですね。だから子犬って書いてるんですか。そうですね、自分のことを似てたんで似てたんで、はい。そして横山選手の個人的ニュースは、あ、経済のなんか円安とか最近あるので、ちょっといろいろ YouTube で見てます。もしや投資に目覚めてきているという感じですか。いや、そんなんでもないですけど、ええ、まあ最低限なんか中学生ぐらいの知識はつけたいなと思って。いやいやいや、円安とかは分かるって中学生のレベルではないと思いますよ。本当かな。まあはい、うん、特に株をやろうとかそういう思いではない。あ、でも株ちょっと興味あります。そうなんですね、はい、なんか鈴木純選手とかその辺詳しそうなイメージですけどね。どうなんでしょうね。
あんまりそういう話をしたことはない。ないですね。まあしないですよね、その話はね。はい、ありがとうございます。2曲目、横山明幸選手からのリクエスト曲になりますが、こちらワニマの曲、何か思い出とかがありますか？いや、試合前に結構聞く確率が高くて、はいはい、それで選びました。あ、なるほど。それでは曲紹介お願いいたします。ワニマのシグナル。藤枝マイ FC 徹底応援番組、東本マイ FC。 お送りしてまいりました、藤枝マイ FC 徹底応援番組、東本マイ FC。 ぼちぼちエンディングの時間になってきております。この番組は毎月第2第4水曜日生放送ですので、次回は2週間後10月12日水曜日の放送となります。さあ、ここで本日のゲストのお二人から、番組のリスナーの皆様、そしてファンサポーターの皆様に向けて一言ずついただきましょう。それではぬくい選手からお願いいたします。聞いてませんでした。すごい大事なことですけど、本日のゲストのお二人から番組のリスナーおよびファンサポーターの皆さんに向けて一言、はい、原稿目の前にあるじゃん。一言お願いします。しました。いつも応援ありがとうございます。ここの前に来てくれた方々もありがとうございます。まあ、残りシーズン短いですけど、絶対に昇格しましょう。はい、ありがとうございます。横山選手もお願いいたします。いつも応援ありがとうございます。まあ、スタジアムで皆さんが作ってくれる雰囲気とかがすごい好きなので、これからもあのホームゲーム最高の雰囲気で、迎えられるように、皆さん応援よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。さあ、次回放送までの間に行われる藤枝マイ FC の試合予定ですが、この番組が始まる1時間ぐらい前ですかね、リリースが出ましたね。10月1日土曜日、ビジネスリーグ第28節ホームゲーム YCC 横浜戦、予定通り行われることになりました。これの試合ね、でも本当に電気がまだないという状況ですよね、伊藤さん。なので本当にあの、クラブの皆さんのね、尽力の賜物だなというふうに思うんですけれどね。まあ、まあ、通常とは異なる運用になるので、はい、ご来場いただける方もなかなかこう普段とは違った形での対応になってしまうんですけれども、まあ、ぜひ、ね、まずサッカーができることに感謝をして、ね、試合を無事終えられればと思います。はい、もうこの試合勝つしかないですよ皆さん、はい、絶対勝つしかないですよ。さあ、そしてその翌週10月9日日曜日、 J3 リーグ第29節松本山雅 FC 戦、こちらも藤枝総合運動公園サッカー場なんですが、こちらはあれですかね、この YCC 横浜戦の試合の終えてまた、はい、改めてご案内させていただく形を、はい、予定しております。今のところは一応ちょっと未定という。そうですね、はい、はい、分かりました。そして、ラジオネームリガライズ from FES さんから、質問いただいております。お二人に藤枝マイ FC での個人的ベストゴールを聞きたいですということです。お願いします。それでは横山選手からお願いします。僕、今年の開幕戦の東次郎の1点目がすごい嬉しかった、うんうん、ご自分のゴールではなく、はい、まあ、開幕戦ですごいなんかみんなでやるぞって引き込んで入ってのゴールだったので、すごい嬉しかった印象があります。なるほど。そしてぬくい選手はいかがですか？そうですね、あんまりないです。全部ですね。全部ベストゴール。大阪出身だからって落ち着けなくていいんですよ。ありがとうございます。さあ、そしてもう一ついただいてて、これ時間内にご紹介できるかな。ぬくい選手こんばんは、ジュエゴ高槻のまーちゃんです。今年からフットサル始めました。公式戦で緊張するんですけど、どうしたらいいですかという質問が来ております。それ地元の友達ですね。友達って、あの、年も近い友達。そうそう、同い年の。なるほど、中学校から一緒の友達。これはじゃあ答えなくてもいいですかね。はい、LINE で返します。LINE で返すそうです。ぜひ LINE の方で、はい、やり取りしてくださいね。伊藤さんから何かお知らせはあったりしますでしょうか？はい、あの、本当にここ数日で、あの、まあ、この15号の台風ので、あの、皆さんから支援物資たくさんお送りいただきました。本当にありがとうございました。まだあのお届け途中の部分もあるんですが、引き続き必要とされている皆様にお届けしてまいります。ご協力ありがとうございます。はい、本当ね、今ちょっと大変な状況ですけど、でも、まあ、サッカーができる喜びというのは、はい、さっき伊藤さんがおっしゃってた通り、もうそこにね、期待に応えられるようにみんなで頑張っていきましょうよ。はい、はい、というわけで G スカイ FM 島田投稿前市でまたお会いしましょう。次回放送は10月12日水曜日です。ここまでの相手は DJ 拓郎と藤枝マイ FC 広報の伊藤咲でした。最後は全員でせーの、さようなら。